大阪大学大学院理学研究科科学専攻構造有機化学研究室の久保隆です。うちの研究室なんですけども、パイ電子を持つ、有機化合物の、新しい有機化合物の合成と、その物性を、調べる研究を行っています。で特に不対電子を持つ化合物、有機ラジカル種というものなんですけども、大気中で非常に不安定で取り扱いにくくて数が少ないんですね。それであまりまだ調べられてないことも多くて、ですがその不対電子を持つ、ということですごい特徴的な性質を持つっていうことが、知られています。ですので新しい有機、ラジカル種を作りまして合成しまして、でその物性を調べると。でどういうことが期待されているかということなんですけども、有機ラジカル種、というものは、その不対電子っていうのが、磁石の源なんですね。ですので、有機物が磁石に、なるとか、あるいは、最近では新しい発光材料としても注目が集まってます。あるいは有機化学者が、よく使う NMR という装置があるんですけども、その NMR の感度を著しく向上させるっていう効果もあるということも知られておりまして、でそういうものを、調べていくっていう研究を、行っているわけです。うちの研究室では、新しい化合物を作るということですので、学生さんは日々、朝から晩まで、毎日、有機合成を行っています。新しい化合物を作るっていうのは非常に難しいことで、で非常に長い時間がかかるんですね。それでも、最終化合物に至った時にはやっぱり非常に達成感が、得られます。自分だけの分子なんですね。で世の中で初めて生み出された自分だけの分子ということで、そういうところの、喜びというのも、感じることができます。私が特に、非常に興味を持っているのは、その不対電子っていうのは化学結合、特にその共有結合の源、でありますので、その不対電子がどう相互作用するか、すなわちどういう新しい結合形態ができるかというところに、興味を持っています。普通は不対電子と不対電子がそのペアリングすると、単なるシンプルな共有結合ができるんですけども、中にはその緩く配合して、で不対電子が緩く相互作用することによって非常に弱い結合ができるものがあるんですね。で弱い結合ができると普通のものと違いますので、光とか、熱とか外部刺激によって応答して、色が変わるとか、磁石になるとか、そういうものが出てくるんです。そういう新しい結合様式の、を持つ化合物の新しい物性というものに今非常に興味を持っています。有機合成っていうのは、なんて言うんでしょう、毎日その体を動かして、ハンズオンっていうんですけども、手を動かして、やらないといけない仕事なんですね。ですから元気のいい子が多いですね。でやはり真面目な子が多いです。で真面目に毎日こう実験をし続けて、でそれで最後まで行き着くんだっていう、非常に強い意志を持った学生さんが多いと思います。で先輩後輩で助け合って、困難を乗り越えていくということをやってると思います。化学っていうのは物を作ることが非常に得意な学問であるというふうに考えてます。信念としては、私の信念としては、ものづくりから、新しいサイエンスが始まるというふうに考えてますので、ぜひとも新しいものを作るっていうところを、うちの研究室で楽しんでほしいなと思います。でその作った上で、どういう物性が出るか、やはりその有機合成とその物性ですよね、その両方とを楽しめるっていうのが、うちの研究室の特徴ですので、そういうところを経験してほしいなと、思います。